ってありがとうございました。皆さんのね、温かい応援、そして皆さんと過ごせた時間、絶対に忘れません。本当にどうもありがとう。大野美希夫です。ココをずっと応援してくれてどうもありがとうございました。ココとしてこの活動してきた5年間、本当にいろんなことを学ばせてもらって、少なからず少しずつでも成長できたと思います。本当に4人それぞれになってしまうのは寂しいですが、これからもどうぞ見守っていてください。本当にどうもありがとうございました。宮前真希です。皆さん5年間応援してくれて本当にありがとうございました。コンサートが終わってしまって本当に寂しい気持ちでいっぱいです。だけどこれからがまた新しい始まりだと思っています。私たちの5年間がずっとみんなの中に輝けるように、これからも4人頑張っていきます。よろしくお願いします。羽田絵梨花です。5年間ココはみんなに愛され本当に幸せでした。今まで応援してくれた皆さん、本当にどうもありがとうございました。そしてこれからも私たち一人一人になっても頑張っていきます。どうぞこれからもよろしくお願いします。斉藤和美です。今聞いてもらったのはココからとんかつメイトへのメッセージでした。知ってる人も多いと思いますが、ココは昨日東京ベイ NK ホールで解散コンサートを行いました。今日はとんかつメイトにもファンの多いココの解散コンサートの模様を、10時までの短い時間ですが聞いてください。笑
もずっとこのままみんなと一緒にいたいし、それにこのままずっと時間が止まってしまえばいいのにってすごい思ってるんですけど、このここの MC は本当にこうやって4人でステージに上がってやる最後の MC なんですね。それでという日、それから5年間
間ずっと過ごしてきて、みんなに支えてもらったことを私にとって宝物になると思います。いつまでもいつまでも忘れません。本当に本当にどうもありがとうございました。そして4人それぞれになってしまいますが、最後までみんな4人のことを見守っていてください。
いいの喋っちゃって俺みんな泣いてるよ今そんなとこに俺があれこれ喋ったって何の効果ももたらさないだろうって感じですけど、俺も行きましたよ昨日 NK ホール。不覚にもほろっと最後のもうハネピー締め上手だからそこで泣かさないでって頂戴だったんですけどね、本当にね、頂戴だったんですけどって感じね、これからもここを皆さんよろしくお願いします。斉藤和美のとんかつライド、トントン。